ャうるさい。どうしたんですか？先輩何かあったんですか？いやね、悲しすぎることがあってね。ああ、前に先輩が別のチャンネルで散歩しながらライブ配信してる時に、あーし喉乾いちゃったなーとか言いながら、意味ありげに自販機の決済用 QR コード映してたのに、5分待てと30分待てと飲み物は出てこなくて、ショックのあまり号泣の末失禁したことまだ引きずってるんですか？お前うるさい。そういうこと言うと、視聴者が誤解しちゃうでしょ。そっちじゃなくて、今日の USJ の発表だよ。なんと、スパイダーマンザライドのクローズが発表された上に、バックドラフトとターミネーターがクローズしたんだよ。スパイダーマンなくなっちゃうんですか？それって一大事じゃないですか？スパイダーマンって言ったら USJ の目玉アトラクションですし、スパイダーマンがなくなったら、ディズニーにアトラクションできるかもしれないし、スパイダーマンに会えるスポットが、大阪からなくなっちゃうし、スパイダーマンが。スパイダーマン以外について、なんもなしかい。ターミネーターとバックドラフトまでなくなるんだよ。まあ確かに寂しいっすね。でも本音言うと、私ターミネーターとバックドラフトは印象薄くて。これ以上何も言うな。それはアーシに対しての宣戦布告と捉える。帰っていいんですか？ダメ、帰らないで。話聞いて、君しか友達いないんだから。なんかさらっと友達とか言われてるし。これってどんなわけで、今日は USJ から、スパイダーマンとターミネーターとバックドラフトのクローズが発表された件について話していくよ。あと、このチャンネルをもし面白いと思ったら、ぜひチャンネル登録と。その宣伝は、今日はしなくていいから。そうなんですね。まあでもチャンネル登録よろしくお願いしますね。なんやねんこいつ。まずは概要なのだ。さてさて、まず、スパイダーマンのクローズについて話すのが通常なんだけど、今回は、ターミネーターとバックドラフトのクローズも発表されてて、話がややこしいから、ざっくり簡単な概要を説明するよ。先輩の声、魚みたいですね。おほん。まず、時は、遡ること2020年のこと。新型コロナウイルス COVID-19 のパンデミック発生により、USJ は、2020年2月29日から6月7日、そして、2021年4月25日から5月31日にかけて、長期間にわたる臨時休業を余儀なくされた。そして、バックドラフトとターミネーター 2-3D は、2020年6月7日の USJ 再開以降は、しばらく運営をしていたんだけど、9月14日に、一時的な休止が発表されたよ。最初は、休止扱いだったんですね。うん、多くのファンが再会することを信じて、安堵と期待をしたよ。そして時は流れて、本日2023年5月16日、スパイダーマンが、来年の2024年1月23日にクローズすることと、ずっと休止扱いだったバックドラフトと、ターミネーター 2-3D の営業再開をもうしないことが発表されたってわけ。スパイダーマンも残念ですけど、バックドラフトとターミネーターの発表も、こうしてみると、なかなかきついですね。そうだね。親の余命宣告でショックを受けてる最中に、ずっと植物状態だった友達の延命治療が正式に終了することを知らされた時くらいの気持ちだよ。先輩、そんな辛い過去があったんですか？いや、今のは例え話なんだけど。とどのつまり、スパイダーマンはこれからクローズすることが決まっていて、バックドラフトとターミネーターは、もうすでにクローズ済みということでお別れすらできなかった状態だよ。あ、よく見たら公式ホームページも律儀に削除されてますね。だからバックドラフトとターミネーターに関しては残念ながらもうこれ以上何も話すことがないんだけど、強いて言うなら現在開催中のスパイファミリーシークレットミッションで、バックドラフトの第1代にステージが使われているから、これが今のところ、バックドラフト内部に入る唯一の方法だよ。見納めするには、これしかないんですね。次は特別企画についてなのだ。でもバックトゥーザフューチャーのクローズの時って、なんかもっとイベントとか、大々的になかったでしたっけ？今回は一切ないみたいだよ。バックドラフトとターミネーターは、もうすでにクローズ済みだから、これからクローズするわけじゃないし。それはあんまりですね。せめて、20周年の時に売ってたターキーレッグと、ダランダンダマンくらいは売ってほしいな。クローズ企画にふさわしいとは思えないけど、せめてそれくらいしてほしいよね。あと、設備を稼働はさせなくていいから、内部の見学ツアーくらいはしてほしい。そうですね。あ、でも、スパイダーマンは、クローズに向けて、たくさん企画があるっぽいね。おお、それは良かったですね。どんなのがあるんですか？発表されている内容だと、スパイダーマンザライドとゲストの皆様との20年間の絆紡いでくださった大切な思い出や思いに感謝を込めてうんたらすんたらということで、2023年7月4日から運営終了日となる2024年1月22日の間、スパイダーマンザライドファイナルキャンペーンを実施するそうっす。どんなのがあるんですか？まず一つ目の記念ステッカー。これは、特別なステッカーを貼って、クルーやパークに来た仲間と一緒に思い出を語り合おうって書いてあるので、服に貼るタイプかもしれないね。バースデーシール的なやつですか？配布場所は、ミニオンパーク、ニンテンドーエリア、ハリーポッターエリアを除くクルーにお尋ねくださいってあるから、パークのクルーは誰でも持ってるみたいだね。二つ目は、スパイダーメンセットの復刻販売とかグッズ関連。スパイダーマンザライドの名シーンなどがデザインされた新商品も売るらしいよ。
三つ目は、スパイダーマンザライドでの最後の冒険を、スムーズに、かつ確実に楽しめるエクスプレスパス。普通のとどう違うんですか？なんと、スパイダーマンザライドに2回乗車できたり、思い出に残る記念グッズがセットになったりしてるらしいよ。これは、5月16日から販売されるらしいから、もうすでに売ってるみたいだね。他にも随時発表されるらしいから、まだまだあるっぽい。それは期待したいですね。次は後釜の予想なのだ。早速、後釜のアトラクションの考察パートになるけど、次に何が来るのか色々と考えていきたいと思います。先輩って親の訃報を聞いた5秒後には遺産相続の話してそうですもんね。え、なんか今言った？別に、何にもっす。まず、ターミネーター 2-3D とバックドラフトについてだけど、正直これは全くもって予想がしづらい。なんでですか？いや、確かに、古いアトラクションではあるけど、跡地にふさわしそうな新アトラクションも思いつかなくてね。米国の例を言うなら、オーランドのターミネーター 2-3D の跡地には、映画、ボーン・アイデンティティのスタントショー、ハリウッドのバックドラフトの跡地には、映画、トランスフォーマーのアトラクションができているよ。へえ、ってことはその二つができるんですか？実はそうとも言いづらいんだよね。まず、バックドラフトの跡地にはトランスフォーマーザライド 3D という、USJ のスパイダーマンと、全く、同じライドシステムのアトラクションができたんだけど、建物をすべて潰してから作ったから、あまり、跡地にできるアトラクションの考察にはふさわしくないということを置いといてほしい。ってことはバックドラフトの設備や、建物を活用して、別のアトラクションにリニューアルした例は、ないってことですか？まあ前例は一つもないね。だから、バックドラフトは、全く想像すらできない。ただ、バックドラフトと、まるで構造は違うけど、映画の舞台裏を紹介するという共通の理念を持つ、ライツカメラアクション、バイ、スティーブン・スピルバーグっていう、スピルバーグ監督が、テーマのアトラクションがあるから、もしかしたら、これができるかもしれない。これもなかなか面白そうですね。嵐がテーマのアトラクションなんですかね。あと、個人的には、ドラマ、シカゴファイアをテーマにしたアトラクションに、後付け設定でも何でもいいから採用してほしいなとは願ってる。それはまたどうして？シカゴファイアは、ユニバーサル配給のドラマだし、バックドラフトのアトラクションと、同じ、シカゴ消防局51文書が舞台だし、それに、バックドラフトの火災を体験できるっていう唯一無二の体験を継承してほしいってのもある。バックドラフトは子供にはトラウマですけど、本当に迫力があるアトラクションですからね。そしてターミネーターだけど、これは映画ボーンアイデンティティシリーズをテーマにしたザ・ボーン・スタンタキュラーってスタントショーがあって、これはターミネーター 2-3D の建物をほとんど流用して作られているね。じゃ、これが USJ にもできそうっすね。そうとも言えないよ。どうしてっすか？今から、すごく愚かな質問をするけど、おしゃまんべちゃん、映画ボーンアイデンティティって見たことある？私はないですけど、でもうちのお父さんがテレビで前見てたような、あれ、違う映画だっけな？友達で、この映画を知ってる人は、いないと思います。そうなんだよ。実は、この映画、日本での知名度はめっちゃ低い。え、でも私は知らなかったですけど、ネットで検索した限りでは、有名な映画みたいですよ。有名な映画なのは確かだよ。でも、USJ の知的財産の合格基準って、多分めちゃくちゃ厳しくて、言い方悪いけど、バカでも知ってるってレベルじゃないと、採用されないと思うんだよ。おしゃまんべちゃんは、ターミネーターは知ってる？もちろん、映画は見たことないですけど、タイトルくらいは知ってます。そうだよね。でも、ボーンシリーズは？本音言うと今初めて聞きました。はい、もう USJ 的には、その時点でアウトなんだよ。もしかして私、遠回しにバカって言われてる？だから、USJ が、このアトラクションを作りたがるとは思えないんだよ。先輩だって高校の時は赤ペンばっかりで後輩の私と途中から同級生だったじゃないですか。え？で、誤解も解けたところで話を戻すけど、作品の集客力の問題で USJ では導入されない気はする。でもかといって、他に思いつくアトラクションもないんだよね。それにここまで、散々ザ・ボーン・スタンタキュラーの可能性が低いとは言ったものの、以前に日本のツイッターで、このアトラクションの映像が面白そうとしてバズったことがあって、ショーのクオリティ自体は日本受けも十分良さそうなんだ。私も映像を見てる限りですけど、このアトラクション、すごく面白そうだなって思います。あと、バックドラフトとターミネーターの跡地は予想がしづらいと言ったけど、この2つのアトラクションは、コロナ不況によって、急遽、閉鎖、永久クローズが決定した印象があるから、後釜のアトラクションの構想をきちんと練り上げれていない可能性もある。だから、米国の指示に従って、集客力とかはこの際無視で、ライツカメラアクション、バイスティーブン・スピルバーグと、ザ・ボーン・スタンタキュラーができる可能性は、もしかしたらあるかもね。ET やバック・トゥ・ザ・フューチャーのクローズとは、また違った。やむを得ないクローズって、印象がありますよね。あ、一つ言い忘れてた。オーランドのサンフランシスコエリアには、映画、ワイルドスピードをテーマにしたアトラクションがあるんだけど、これは、ユニバーサル・パークスの関係者にも、ボロカスに叩かれた伝説のクソライドだから、USJ には、絶対できてほしくないな。そんなにクソなんですか？このアトラクションが好きな人もいるだろうから、あまりボロカスには言えないけど、広大な土地と、膨大な建設費を作る対象が必要な割に、大して面白いアトラクションではなかったよ。
そしてスパイダーマンの後釜の候補だけど、皆さんも一度は聞いたことあると思うけど、トランスフォーマーかポケモン、とりわけ名探偵ピカチュウのどちらかが来るって噂されているよ。なんでその二つなんですか？まずはトランスフォーマー説だけど、これはさっきちらっと紹介したトランスフォーマーザライド 3D のライドビークルが、スパイダーマンザライドと全く同じだからってのが理由として大きいね。ほとんど確定みたいなもんですね。実はそうとも言い切れないよ。これはあくまでライドビークル。つまり、乗り物の構造が同じってだけで、コースレイアウトは、両者まるで違うんだ。どんなところが違うんですか？もう全部だね。わかりやすく言うと、スパイダーマンザライドは1階建てだけど、トランスフォーマーザライドは2階建てって感じだね。全然違うんですね。でも、建て直したり、コースをいじったりは、できないんですか？それはできると思うよ。でも、新アトラクションってどうせならなるべくなら、建設コストを抑えたいよね。建物を一から建て直すのって大変だし、特に軌道部分って真っ先に作るくらいだし、そう簡単に軌道を作り直したりってできないと思うよ。映像をスパイダーマンザライド用に作り直したらいいかなって気もしますけど、それだとまた新しい映像の作成を米国にお願いしないといけないですよね。そうだね。それに正直トランスフォーマーですら USJ の客層にはあまりマッチしていないというか、以前はパーク内でグッズとかも売ってたんだけど、あまりに売れ行きが良くなくて販売はすぐに終了しちゃったよ。あらら、そうなってくると、ちょっと厳しいかもですね。スパイダーマンみたいにバカでも知ってるってレベルの知的財産を USJ も欲しているだろうし、それが、二つ目の噂になってるポケモンに繋がるんだよ。でも、ポケモンのアトラクションって、米国にもないですよね？ない。もし実現したら、USJ が初になる。なら可能性は低いんじゃ？実は、この噂の根源は、テーマパークユニバーシティっていうサイトで、これがリーク情報とかを収集してるみたいなんだけど、すごい噂を的中させることで知られてるんだ。そんなサイトが過去にアップしていた記事なんだけど、その内容をざっくり説明すると。実は、ユニバーサルパークス&リゾーツ括弧当時は、ポケモンの知的財産権に多大な注目をしていて、ユニバーサルスタジオフロリダに、ポケモンのキッズゾーンの計画を練っていた。ただ、この計画を米国よりも前に、日本のユニバーサルスタジオに取り入れようとしているとのこと。へえ、なるほど。しかも恐ろしいのが、この記事が書かれたすぐ後に、まるで布石とも思えるように、USJ は、ポケモンが登場する新パレードの導入を発表したよね。あ、ノーリミットパレードですか。確かにタイミングが良すぎますね。信じるか信じないかは、あなた次第です。やりすぎ工事ですか？でも、ツイッターの噂では権利関係がどうのこうのって話をよく目にしますよ。ディズニーとの権利問題だね。前提として、スパイダーマンはマーベルコミックの作品で、米国のユニバーサルオーランドにはマーベルのエリア、そして USJ にはスパイダーマンのアトラクションが存在するよ。だけど、2009年8月31日に、ウォルト・ディズニーは、マーベル・エンタテインメントを買収して、マーベル・ヒーローをディズニーキャラクターにすることに成功したよ。スパイダーマンとか、キャプテン・アメリカとか、アイアンマンとかですよね。ユニバーサルは、オーランドと大阪に、すでにアトラクションを作っていたんだけど、オーランドの権利は永久的なもので、絶大な効力があったんだよ。だから、天下のディズニーでも、なかなか手出しは、できない状態になってしまった。まるで、ネズミ捕りの上にあるチーズって具合にね。一方で、大阪の USJ の権利はというと、期間付きのライセンスだったので、USJ からしてみれば、契約更新のたびに、ディズニーと交渉をしなくてはいけなくなるので、少しずつ、スパイダーマンという存在がお荷物になってきたらしいんだ。モテモテすぎて罪な男、スパイダーマン。それで、USJ としても、20年目の節目に、スパイダーマンを手放すことを決めるだろう、って前々から言われてたけど、それが、ついに現実になったって感じかな。ただスパイダーマンを手放すのって、USJ は、辛くないんですかね？それは、USJ 的にも辛いと思うよ。スパイダーマンという誰からも愛される無敵のヒーローの知的財産権を失うと同時に、その時点で、ディズニーに権利が移るから、USJ では、今後一生使えないキャラクターになる。それに、競合他社のディズニーランドに、その権利を譲ることになるからね。東京ディズニーランドにスパイダーマンのアトラクションができるってことですか？まあできたらいいけどね。ただ、日本の東京ディズニーリゾートって、良くも悪くも、世界屈指の正統派ディズニーランドを貫いてるから、マーベルヒーローみたいなディズニー色の少ないコンテンツを取り入れたなるかは疑問だし、最悪、USJ がせっかく手放した権利なのに、オリエンタルランドはそれを拾わず、日本からスパイダーマン含め、マーベルヒーローのアトラクションが抹消される可能性すらある。最悪のシナリオじゃないですか。オリエンタルランドが、マーベルをどう思ってるかだね。舞浜だって USJ ほどじゃないけど、土地不足が深刻な問題だし。最後にまとめなのだ。最後に、ちょっと、今回の発表は、個人的に許せないところがあって、Twitter では大暴れしてしまったんだよね。ああ、確かに発狂しまくってましたね。ミュートしてもおすすめに出てきてめんどかったんでブロックしたんですけど、具体的にどんなことを起こってたんですか？それはね、
ブロックしたの？先輩は大事な金づるですし、しばらくしたらちゃんとブロック解除しますよ。それはよかった。ごめんね、迷惑かけて。実は、今回どうしても許せなかったのは、バックドラフトやターミネーターの対応だね。もちろんクローズは仕方ないと思うし、ずっと休止中って扱いだったのは、USJ としても残したい気持ちがあったからだと思うんだよ。でも、パーク開業からずっと支えてきたこの二つのアトラクションを、スパイダーマンのクローズの発表のついでとして、最後にたった一行で書き加えただけだったのが、許せないんだよ。確かに先輩の声は、購買レベルでうるさいですけど、これはちょっと塩対応すぎる気もしますね。リスペクトがまるでないというか。ただ評価したい点もあって、それは、スパイダーマンのクローズの発表を、十分期間のある今に発表したことだね。もちろん、例外的な人もいるだろうけど、多くのゲストが、見納めをできる最長の期間を設けてくれたと思う。3ヶ月前に発表とかだと、特に遠方や海外のファンからしたら余裕ないですもんね。最後にこれらのアトラクションがなくなるのは、とても辛いし、次のアトラクションに期待したいですね、なんて風俗嬢の相槌レベルに安っぽいセリフでまとめたくもないけど、少なくともバックドラフトとターミネーターはもう済んでしまったことだから仕方がない。スパイダーマンは、来年まで、十分な期間があるから、それまで全力で楽しめるし、バックドラフトもスパイファミリー、シークレットミッションも、7月2日まで営業してるから、これを利用すれば、バックドラフトの内部にも潜入できる。最後まで精一杯楽しもうね。全力で楽しみましょう。当チャンネルでも、スパイダーマンやバックドラフト、できれば、ターミネーターの動画を今後もアップ予定だから、楽しみにしててください。それじゃ、また次回をご期待ください。それでは、さよなら。さよなら。さよなら。